なんだなめたされたただに駆け込む澄みかれと荒いからに咲く赤いバラは命の花無情な棘傷ついた翼が十字架に縛られ光や希望が失われたら遊びから来た魂を永遠となび狂気に満ちた悪夢を生み落とすそうただしみを心に秘めて靴に乱れる不動